ラッパを吹いたよポッパラパラッパを吹いたよポッパラパおならもそうだよ何も頭になかった場合一発目で出るワードが俺おならって42としてダメだよ。やっぱドリフ世代だね。すぐそっち側になっちまう。そんなこんなのある質問に対してかえひろみがなんて答えるんでしょうか。予想して当ててもらうコーナー。回答はもう収録してますよ。なぬじゃないですよ。あなたが取ったんですよ。私もかえもなぜか答えを知りませんよ。なんでやねん。かえは自分で言ってるんで覚えてない。畜生。何言ってんですかあなたは。ね。私たち誰なんでしょうか。知らない。第三者すぎるよな。今回かえちゃんにぶけた質問はこちら。かえちゃんの修学旅行の一番の思い出は。でもさっきオープニングでヒント出したので、それを踏まえて考えていただけたら相当な。ちなみに俺は京都に行った時にどうしても武器が欲しくて、ほら木刀とか買うじゃん。ありますね。でパッて見たらなんとなくムチが置いてある店があって、はっけーと思ってムチいっぱい買って、でなんか途中なんかこうなんか革のなんか縛るやつとかもあって、じゃあはっけーと買ったら全部 SM グッズでした。それを先生に見つかって「お前何しようと思ってんのお前は」ってすげえ怒られましたけどね。中学生高校生高校の頃です。さあかえちゃんの一番の思い出なんでしょうか。ラジオネーム埼玉アラヒフおじさん。ありがとうございます。修学旅行の一番の思い出は奈良公園の鹿の糞を踏んだ。奈良公園行きました。行った。お踏んだ。踏みましたね、いろいろと。じゃあ正解。踏んだ。正解。正解でいこう。お、これでいきましょう。まだ待ってまだ終わらない。まだ終わらない。あ、本当。まだあるのね。ラジオネームゲソの極みお食べ。ありがとうございます。一番の思い出は何ですか。旅館にパンツを忘れてきた。ありがちなんですよね。そういう系ある。意外と下着置き忘れ。あるんだ。急いで今便利だからもうコンビニとかでも引っ張り出す。いや置いてきた下着は買った下着はいいわい。でも置いてきた下着はもう忘れちゃうんだよね。置かれた方の下着は誰なの今日。ラジオネームアイシャーフォークリフト。ありがとうございます。かえちゃんの修学旅行の一番の思い出は出汁の効いた温泉。いいね。よかないですよ。出汁効いてたらよかないですよ。アイシャーフォークリフト今へこんでますよ。ふつおたです今日のテーマの出汁が温泉には効いてませんよ。本当だ、惜しいね。出汁はスープとかでしょうが。鍋かいな。美味しそうって言われた方の気持ちは気持ちばい。誰なの。ラジオネームリナだよ。ありがとうございます。ありがとね。かえちゃんの修学旅行の一番の思い出はドライヤーの数が少なくて髪を乾かさないで寝たら次の日頭が爆発してた。やってみたい。それやってみたい。ブワンってやってみたい。こういう場合こういう場合さ吉田照美さんはどうしてんの。なんで急にテレビさん出してくれるんですか。本当に。あ、なるほどねっつってんの。なるほどね、わかりました。たまにちょっと空間の時間が来ますね。なるほど、わかりました。ラジオネーム西表熊猫。ありがとうございます。かえちゃんの修学旅行の一番の思い出は何？沖縄のユイレールでスイカが使えず人生初の切符を買う。ユイレールっていうのがあるの沖縄に。そうなんですね。モノレールはユイメール。ユイレールか。ガタンゴトン。音はね。求めてないものを出さないでください。Y の人じゃなくなったよね。今日ツッコミにメロディーをつけようかなと思ったね。ラジオネームみっちゃんみちみち。ありがとうございます。急に修学旅行の一番の思い出は到着するまでどこに行くのか全然分かんなかった。しおりの読み間違いね。読み間違いってどういうこと？何？それは何？大阪とかいうものを全く違う大連とかもう中部の方とか。大阪だったんだっていうのね。あったの？直前でたまにあります。あったのって話なの？ないです。ないのに言うな。リズム乗ってんだ今日。ラジオネーム大魔神の浜。ありがとうございます。頼むよ。ちゃんの修学旅行の一番の思い出。行け。フローライダーにあった。
ヒップホップアーティスト。最高ですね。どこに行ったんでしょう。ニューヨークでしょうね。ニューヨーク。修学旅行でどこ行ったんだろうね。修学旅行で来たのか。いや、プロライダーだ。プロライダー。大きい体揺らして。でも来たんでしょうね。多分通り過ぎても気づかないと思う。プロライダー大好きなんでしょうが。いやいや、ちょっと大好きなんでしょうが。知らないなんて失礼でしょうが。生姜しか頭に入ってこないです。もう何なんですかねこれ。俺今日何なんですか本当に。まあこんな感じでございます。さあ待ってどうしよう。生姜にしようかな。生姜俺ハンコもらったらしょうがないでしょうが。さあ正解の発表です。本番前に収録したものを聞いてもらいましょう。インタビュアーはディレクターのキキくんです。どうぞ。かやちゃんが学生時代に行った修学旅行の一番の思い出って何？どの時代で行きます？何でもいいよ。どの時代？一番の思い出、中学でも。滝。滝に行った。それはいつの修学旅行？確か小中高の間に行ったんですけれども。まあ修学旅行は全員そうだよね。あんま大学生では修学旅行ないし、幼稚園でもないし。メゴンの滝？華厳だね。華厳。日光の。メゴンはないね。日光のやつ。日光の。行ったやつ。おー。メゴンじゃなかったっけ？華厳だね。華厳か。何が思い出なのそれは。あんなに水が出てるところ初めて見た。ああ、なるほどね。いつの修学旅行？小中高。なるほどね。全然思い出に残ってないよ。やばいね。今、いざだったら何にも出てこなかったわ。ないわ。メゴンしか出てない。修学旅行何も思い出ないわ。やだー。何喋ってんだよ。なんで急に。ネゴンの滝。小中高の間っていうのは、なんとなく中だよ。小中高の間は中だよ。頭よくはないよ。当たり前の話なんだ。ネゴンの滝。しかもこいつもうほんとこの今コメント聞いてる最中に、そうちょうどこの時にちょうど何があったのって？滝があった時に？いいじゃん。言ってみな滝がわーってある時にちょうど生理になりました。もう意味わかんない。そんな話を所長が来たって話を。いや焦ったんですってその時ザーって滝が流れた間にどうしよう。それを思いついたけどで滝って言ったけどそれ言えないからこういう風にふわっとしたんでしょ。だったら今も言うなよ。いや焦ったんですって本当に。こっちだよ。これはなんちゅうこと。女性パーソナリティの初めての話をするんじゃないよ。言わせないでくださいよ。あなたが自ら言ってきたんです。8時49分に何を言ってるんですか。こっちのセリフです。ある意味だから今話がこれでしょ。近いのは愛車フォークリフト、出汁の効いた温泉。これは近いと思います。鬼魂のね、ゴンの滝なんかさ、世界日本三大滝みたいな名滝100選とかなんかそんなありますよね。ああいうやつに入ってるさ、華厳の滝もさ、たまったもんじゃございませんよね。ネゴンの滝ってどういうことなんですかね。本当です。もうやる気は失せましたね。いや違う、あるじゃない、鼓動の揺れっていうのがないじゃない。というわけでございまして、以上クイズかえちゃんの脳みそでした。